塩さんのズームで社長インタビュー始まります。今回のお品書きです。ファイル8、新澤清樹社長後編です。実際これ横丁のビジネスをやり始めた時に、はい、飲食店を経営する部分とまた若干違う部分もこうあったと思うんですが、はい、この横丁ビジネスの中でこう新澤社長がこれが大切だなっていうふうに感じていることっていうのはどんなことがあります？やはり自分が最初衝撃受けたところはもちろん活気っていうところなので、はい、美味しいものももちろんそうなんですけども、やっぱり活気があるところに人は集まるというか、なんでしょうね、まあ、スタッフのみんなの元気な声とか、お客さん同士の飛び交う声とか、そういう活気を生むことが一番大事なことかなとは思ってますね。そうですね、はい、その活気を生む上で新澤社長の中でこれがすごく大事だなって感じてることっていうのはどんなことがあります？横丁で複数の店舗が入るっていうことで、ちょっと油断すればバラバラな考えになっちゃいますし、でも同じ方向を向いた意識で何かやるとすごい力を発揮しますし、はい、なんていうんですか、自分の例えが、まあ、おかしいんですけど、蜂って1匹が飛んでてもあんまり怖くないですけど、はい、1万匹ぐらいの蜂が襲ってきたらすごい怖くて、うん、なんかその弱者も群れれば強くなるみたいなところを、うん、横丁っていうのはすごく名前が知れてないお店もそこの中に入ってるからだんだん強くなっていけたりとか、はい、そういったと共に頑張ってるんですけども、隣のお店と近くて成長するいろんなものを見せてもらえて、どんどんお店単位が成長していくっていうところが、はい、活気を生む、成長したいっていうところが活気を生むんじゃないかなと思ってますね。その後活気を一緒になってこう作っていくために、はい、一緒にこう作っていく、例えばこの企業さんであったり、はい、企業さんのこの例えば選定基準であったりとか、もしくはこの一緒にこれを作っていくためにこう共通しているこのルールみたいな、こうみんなと共有しているルール、そういったものっていうのはどんなものがありますか？そうですね、もちろん業態が被らないようにとか、まあ、そういう業態で選ぶところもあるんですけども、まあ、協調性があるって言ったら変ですけど、その、はい、やっぱ誰か一人はその監督役みたいのがいて、はい、この作戦で行くぞって言った時にちゃんとそれを指示を従って、はい、それを信じて実行するっていう、みんながこう選手になってるというか、はい、そういう状況を理解してくれる方に入っていただくことが一番重要だと思ってますね。はい、だから監督の指示に全員みんな従い払いみたいな人が入っちゃうと、もう戦略も何も立てれないし、みんなバラバラになっちゃうしっていうところですかね。はい、なるほど。こう中心となるまとめ役がいながらも、こうどちらかというとみんなとの協調性というところがやっぱりすごく大事っていう、はい、そうですね。中にはその野球でいう2番バッターのような犠牲心があって送りバントをするような、はい、いたりすることで、チームがうまくいったりとかですね、まあ、そのチームがうまくいってることが一番活気にイコールに近づくので、はい、そこはすごくチームプレーであることを大切にした方が良いかなと思ってますね。なるほどですね。あ、すごい勉強になりますね。今大切にされている経営理念や、はい、ここをお話しいただけますか？はい、まあ、飲食を通じて関わる人の幸せを追求しようということが、まあ、うちの理念でして、はい、まあ幸せっていう単語は、まあ、すごく曖昧な単語で、はい、人それぞれ幸せっていうのは価値観が違うんですけれども、まあ、飲食を通じて、関わる人に幸せにできることっていうのは、まあスタッフにはお金とか時間とかもちろんあるんですけども、まあ先ほど言ったように
まあ、仲間で一杯飲んだりとかした時のあの一日頑張ったなとか達成感でお酒を飲むとか、なんかそういった心の幸せみたいなところを、まあ関わる人と一緒に共有したり、それを追求したりできたらいいなっていうところですね。もちろんその経営としては、まあ、うちの会社の売り上げが上がれば、例えば酒屋さんの売り上げもイコールで上がっていったり、食品の卸の業者さんが業績が良くなったりっていう、まあ、つながるものがありますから、そういったところでももちろん関わる人の幸せっていう数字的な面もそういうふうにしていきたいなと思ってますね。今お話しいただいたこの理念のこう、はい、言葉とかですね、あとはあの理念そのものの必要性とかに感じたっていうこの経験きっかけっていうのはどんなことがありました？そうです。もうあの会社理念を最初から持っていて創業されてる方は本当にすごいなと思うんですけども、自分は逆算して考える能力あまり足りてなくて、まあ、ゴールから逆算して計画を立てるっていうのはちょっとどちらかというと苦手な方だったので、もう目の前にぶち当たって考えてぶち当たって考えてってずっとやってきたところで、はい、結局創業してから後付けで理念をつけたんですね、正直なところ、はいはい、なんで、まあ、トライ&エラーを繰り返した経験値がいっぱい増してきて、いろんないいことも悪いことも経験して、はい、後付けで作ったのがそれなんですけども、やっぱりそれには飲食業のいろんな社長さんたちとこうお話ししたり飲まさせていただく機会が増えて、はい、いろんな人からいろんな刺激を受けて、やっぱりなんか人の幸せのためにやってる業界だなっていう、まあ、現に戻るというか、そこを理念にしました、はい、そうですか、はい、でもすごく今の言葉もなんかすごくやっぱりこう勇気をいただく言葉というところをやっぱ感じるのが、やっぱりその後付けっていう言葉って実はやっぱり僕もやっぱそうだったんで、やっぱりこうやっぱりすごく多分こう欲しいというか、多分その最初から決まってないといけないみたいな感じにやっぱ捉えてる人も結構いるところもある。でもそうじゃないよっていうところというところでもやっぱりすごい勉強になるなというの、はい、はい、あ、そしたらですね、今のこう新田社長が目指しているこのビジョンというところ、会社としてのビジョンとしてはどんなところがございますか？そうですね、飲食を通じてその人に幸せになってもお客様に喜んでもらう、それが自分たちの喜びだみたいなのを、どこまでどういう形で何ができるかっていった時に、自分たちで店舗を出してお客様に接してっていうことだけをやってきましたけども、飲食業全体を、まあ、もちろんお店を出して直接お客様に喜んでもらうことはもう大前提でやりながら、はい、例えば時代に沿った業態変更で改装したいとか、オペレーションを改善して利益を利幅を上げたいとか、まあ、新商品を開発して美味しいものを作って全国に発送して全国の人に美味しいもので幸せになってもらいたいとか、いろんな形で幸せを追求するっていうことはできるなと思っていて、はい、まあ、このコロナの時期にポジティブに捉えていろんなことを見つめ直して、はい、飲食業の今後の在り方とどうやこんな中でもどうやって人の幸せを追求できるかっていうところで、困ってる飲食店をサポートできたりとか、逆に自分たちもどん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 進化をしていって時代に合わせて地域の人を喜ばせたりとか、もう全国に向けて何かを発送したりとか、はい、そういうような、まあ、店舗をただただ出してきた考え方とはまた違う夢というか将来の展望になりましたね、このコロナの影響で、はい、そのじゃ視点になった上でのこのやっぱりこうコロナというところでは、新田社長の会社ではまあ、お店そして横丁含めてどんな影響があって、でそれを乗り越えていくためにこうどういった取り組みをこの3ヶ月間取り組まれてきたのかなというところをお話しいただけますか？はい、やはりスピード感が大事かなと思って、こう
コロナでちょっと緊急事態とか、まあ、出る前にもうこれはちょっとやばいぞって言った時に、はい、まあ、まずは先ほど申し上げた通り飲食店って協力し合える業界なので、はい、みんながこう慌てて個人個人ですごく頑張っちゃってたので、はい、なんかそれを一つ情報をまとめて発信してあげたりするだけで、はい、お客様目線になってみると、まあ、見やすくて分かりやすくてとか、応援したい気持ちはあるけどどこで何していいかわからない人とか、はい、でも、まあ、情報をすっきりまとめたりとか、あとはまあ、なんていうんですかね、ちゃんと頭を下げれる飲食店でありたいというか、あの、はい、正直にコロナでちょっと困ってますと、よかったら助けてください、うん、欲しいものを作りますからみたいなところをちゃんと心にも発信するというか、そういったところですぐ動き出そうということで、はい、上大岡という町の飲食店のつながりでこう一つのテイクアウトのマップを作ったりですとか、あとは LINE 公式アカウントで、上岡の人たちに登録していただいて情報を一気に発信できるようなものを作ったりとか、はい、情報のまず集約をして発信していくので、あのやりましたね、はい、すごいですね。これ自店舗とかだけではなくてもう町っていうところでまずは取り組みを決めて動いた感じですか。はい、自社の店舗で、まあ、場所がいい店舗が1個あって、そんな大きい店舗ではないんですけど、はい、まあ、緊急事態の中でもスーパーに行ったり薬局に行ったりする人が出た時にちょうど人が通るような場所に自分の店舗がありまして、はい、まあ、そこにちょっと場所が離れちゃってる飲食店の人たちの弁当とかも持ってきていただいて、まあ、そこのテナントというかブースを使ってもうどんどんみんな発信して売ってくださいっていうような感じにして、まあ、もちろん売り上げも1円も別に取らなくて、みんなでそこの使えるものは使いましょうっていうような活動をまずしました、はいはい、そうですか、すごいですね。いや、そう、まあ、協力できる業界だなというところで本当にすごくこっちも刺激になったし向こうもありがたいと思ってくれるようですね、はい、はい、ですね。何店舗ぐらいが参加をしてくれたんですか。17、8店舗ですかね、はい、マップ上に番号を振って、はい、20店舗近くのお店が参加していただきましたね、はい、はい、そうですか。その結果例えばこうお店のこの、一番いい場所にあるお店の中だと大体こう1日にどれぐらいまとめてこう全体でお弁当として売れていたような感じでした。まあ金額としてはまあやはりお酒が出ないというところで500円ぐらいのお弁当なので1日にまあ本当に7、8万とかそんな感じでしたけど、はい、まあその飲食店の人も500円の弁当を10、例えば20個持ってきて1万円になってなったらもうそれ以上は持ってこないというか、20個だけ持ってくるとかそういう感じでやってたので、はい、まあ、本当になんていうか、ちりつもで助かりましたって言ってくれた感じなんですけど、うちトータルで、まあ、1日によくて7、8万っていうぐらいの感じでしたね、はい、なるほどなるほど、はい、でもあれですよね、やっぱりこうそこがこう起点となって今度はマップとかもおそらく多分お弁当買うとそこに入っていたりもすると思うので、はい、そこからなんかこうそのお弁当を今度は直接買いにとか、はい、そういうふうにつながったりっていうことも生まれたと思うんですけど、なんかその、ね、二次的なそのこう喜ばれた声とかこう二次的にこの飲食店さん周りがこうなったよっていう事例とかっていうのは何かございます？やはりそのお弁当をきっかけにそのお店に行ったことなかった人が知っていただくとか、はい、まあ、あとはお弁当に、まあ、その当時貴重であったマスクを1枚こう買ってくれた人にメッセージを書いて、はい、ご購入ありがとうございますっていう形でマスクをプレゼントしたりとか、その売り上げの一部をその医療従事者にアルコールとマスクを寄付するとか、まあ、なんかそういう、はい、この機会だからこそのなんか
まあ、サービスみたいな、接客ができないからこそのサービスみたいなのを考えてやった結果、まあ、なんていうんですかね、町のそういうお客様のこの上大岡という町を好きになる度合いみたいなのもちょっと上がったりですとか、はい、今日はここのテイクアウトしたら明日はここのテイクアウトを買おうとか、日替わりでその、まあ、コンビニで買わずに飲食店で買ってあげようみたいな意識が、芽生えてくれたり、そのお声をかけていただいたりするのが、まあ、すごく良かった点かなと思いますね、はい、いやすごい素敵なお話すぎて、初めてやっぱりいろんな社長の話聞いてますけど、また新しいこう視点というところを聞いて、ありがとうございます、はい、でもやっぱりこれももともと新澤社長の中でやっぱり協力し合える業態で、そこでやっぱりこう横丁というところがこう生まれていって、でさらにその横丁という考えともやっぱりこう合わさるような部分もあって、多分今回 この弁当の部分の協力っていうところにもつながったと思うんですけど、はい、これの6月あの緊急事態の宣言を開けた後っていうのは今はどんな風に動かれてるか。今はテイクアウト その売り場みたいな、まあ、また緊急事態宣言が解除された時にはもう個々のお店で、まあ、テイクアウトを やりましょうってまた 戻った形なんですけども、はい、そのテイクアウトマップを作ってからそこから派生して上岡デリバリーみたいなのも、はい、始めまして、はい、上岡にデリバリーの機能があまりなくて、まあ、浸透してなかったので、はい、テイクアウトで来てもらうんじゃなくてこっちからお届けしようっていう、まあ、ものもすぐ作って、はい、今はそれテイクアウトもやってますけども、まあ、デリバリーの方をちょっと伸ばしている感じですかね。はい、はい、これも主体はもう新澤社長の会社が中心となって動いてる、はい、まあ、そうですね、うちが管理してるんですけど、上岡の飲食店、そのテイクアウトをやっていただいてた飲食店なんかも、同時に配達でき、あそこの焼き鳥とここの焼きそばととかこう餃子とみたいなこう違うお店のミックスで頼めるデリバリーにして、はい、まあ他の飲食店の売り上げにも少し、まあ、貢献できるような状況を作ってますね、はい、すごいですね。実際にこの売上的には今どれぐらいこう売れてる感じですか。まだまだその日によるんですけども、まあ、本当に少ない時は全然注文が入らない日がもちろんありまして、はい、まあ、先月ですと母の日とかそういう日になると、はい、まあ、5万とかそんぐらいは行ってそんぐらいなんですけどね、まだまだイベントごととか雨の日でちょっと土日で出るのが億劫な日とかは、はい、まあ、そんぐらい行って、まあ、平日とかの何もない日というかはあんまり注文が入らないみたいな、まだそんな状況ですね。で新澤社長いろいろこう聞かせていただく中でこうちょうど、まあ、コロナの緊急事態宣言が明けたというところはあるんですけど、これから先例えばまあ1年後とか、まあ、1年以内とかっていうところで見たときに新澤社長としてはこのまあコロナ後のこの機会っていうのは飲食としてどんな風にこうなっていくかなという風に捉えられていますか。そうですね、もうどうなるかは予想、うん、まあ、できないところもありますけど、自分たちが考えなきゃいけないことはもうよく言うウィズコロナでもアフターコロナじゃなくてもうウィズコロナとして考えておいても成り立たせられれば、アフターコロナになったらもうあとはもうわーってやればいいだけというか、コロナの中でもうまくできたら、まあ、今後何があっても大体大丈夫じゃないかなっていうようなところで、まあ、ずっとウィズコロナでも大丈夫なものをどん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 新しいことをやっていかなきゃなっていうのが、まあ、今自分は思っていることですし、まあ、皆さん多分一番最初にこの緊急事態とかコロナが流行った時に、まあ、命の危機を感じた時に一番最初にやっぱり外食産業を切り捨てるというか、まあ、生活の中で生きていく上で外食はまず必要ないものっていう風に判断されてしまう業界なんだなっ
ていうのも分かりましたけども、はい、まあ、ずっとステイホームしている人はもう飲みに行きたい、外に出たい、人に会いたいって言って、やはりまあこうちょっと解除された後にはもう人と会ってお酒を交わしたりするのがまあ本当に幸せなんだなっていうのを逆に痛感したので、まあその人と会って語る、美味しいものを食べながらお酒飲みながら語るっていう文化も絶やしちゃいけないというか、必要なもんだなというところで、むしろそっちに振り切っていけたらいいなっていうのが自分の中では考えてることですかね。はい、なるほどですね。はい、ありがとうございます。ではの新田社長の個人としてのこの夢を教えていただけますか。あ、会社ではなくて個人っていう感じですか。そうですね、新田社長の、はいはい、夢をお願いします。はい、そうですね、自分はなんか結局まあ、達成感みたいなものがすごい好きで、はい、まあ、簡単に言うと、まあ、やってないですけど登山してる人は多分山登った達成感でなんかすごい幸せな気分になるのかなとは思うんですけど、はい、やっぱり目標を立てたり何かを達成して達成感の後にみんなその苦労を共にした人とお酒を飲んだりするのが自分は本当に幸せな時間だなと思うので、はい、まあ、そういう成功体験みたいなのをみんなできる限り仲間と一緒に共有して成長して、はい、俺らすげえなーみたいな余韻に浸ってお酒を飲んでまた次の日からリセットして頑張るみたいなことを、まあ、数多く死ぬまでに1回でも多く体験する人生にしたいなっていう感じですかね。はい、すごい素敵ですね。いやなんかもう本当こう新田社長のお話聞いていて常にこうもう元気が伝わってくるっていうのがやっぱりこう、はい、すごい感じてやっぱりそれとやっぱり常にこう新田社長がこう自分中心ではなくて常にやっぱりこう仲間のこと、そして業界のこと、地域のこと、そこが本当に常にこうぶれないでこう感じられるのが今日やっぱりこうお話を聞いて本当にすごくこうもう学びになりますし、これを聞いた人たちが本当すごいこう大事なことにまたやっぱりこう一つ気づけるのかなっていうのを感じたっていうのがありました。新田社長から今度飲食業の日本でこう頑張ってる方々にちょっとこうメッセージを一言お願いしたいと思います。はい、まあ、飲食業っていうものは先ほどちょっと言ったんですけど、まあ、最初に命の危機の時に最初に切られちゃう業界かもしれないんですけども、逆に日々の、まあ、日常の中で一番手っ取り早い日本の娯楽であるかなと思うので、やはり飲食業が日本を元気にしてるという自信を持って、皆さんで飲食業界を盛り上げましょう。自分も頑張ります。はい、ありがとうございます。それでは新田社長、今日どうもありがとうございました。ありがとうございました。はい、新田社長ありがとうございました。前編もぜひご覧ください。前編では新田社長の修行時代から創業そして横丁経営に至るまでの歩みをお話しいただいております。最後に案内をさせていただきます。オンラインサロン自分でお店の YouTube 動画を作ろう始まります。今 YouTube でお店を PR したいが何から始めていいのか分からなくて悩んでいる店舗経営者さん、こちらのオンラインサロン自分でお店の YouTube 動画を作ろうに参加することで、3つのゴールを目指していきます。1つは YouTube 動画を自分で作り自分で YouTube にアップできるようになります。2つ目はお店の YouTube チャンネルを自分で作れるようになります。3つ目は YouTube を通してお店の売上アップにつながるようになります。この3つを目指して取り組んでいくオンラインサロン自分で YouTube 動画を作ろうにぜひ一緒に参加しませんか。詳細はこちらのコメント欄をご覧ください。ありがとうございました。カリンさん、
ご視聴いただきありがとうございました。ぜひチャンネル登録をお願いいたします。またよろしくお願いいたします。